王様。ああ、北側第一のセッター影山だよ。抜群の身体能力とバレーセンスでコート上に君臨する王様。捕まったか。でもすげえ飛んだな。1回戦も2回戦もさあ。でもギュンギュンよく動くね。としたセッターがいたらあの一番ももっと生きるんだろうけどな。逆に影山は、ああ、撃ったよ。いるって、いないって、いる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 って。うるさい。一体カラスの高校配球部のチャージ、俺カラスに来たんだ。いやー、やめなさい。チャージ。あ、うわ、去年のお前らの試合見てたんだよ。お前わざ、それにしてもカラスのエースになります。入って早々エース宣言か。いい度胸だなお前。はい、いいじゃん、志は高い方が。おい、お前もう敵同士じゃないと分かってる。チームメイトだって自覚しなさい。勝負しろよ俺と。もう去年までの俺とは違う。去年とは違うか。ほら君たち勝手なことはやめなさいね。食べてよ、全部取ってやる。ほらダメだ。一番ヤバいやつだ。え、少し聞いてほしいんだけどさ。肉知ってんのか。はい、そのためにはチーム一丸とならなきゃいけない。はい、中学の時の時にネットを挟んだ敵同士だったとしても今はネットのキャプテン、勝負させてください。ああ、俺たちと先輩たちとで、せーの、ちゃんと協力して戦えるって証明します。おい、ビバ単細胞。せーのって聞こえたんだけど。あ、でも俺こういうやつら。ああ、しょうがねえな。先輩って呼んでみろ。お前田中先輩。あ、お前もちゃんと呼べ。おお、受け慣れてる。で、お前らが負けた時のペナルティーだけど。ペナルティー、少なくともちょっと俺たち3年がいる間それだけですか。お前などうした。セッターです。勝てばいいだろう。自分一人の力で勝てると思ったから来たんだろう。あの、俺もいますよ。試合は3日後土曜の午前。いいな。聞いたよ、1年生の入部テスト。すいません、勝手なことを。ああ、いいんだいいんだ。僕は全然バレーボールのことは分からないから、そっちの方は任せるしかないし。だけど僕ができることは何でもやるから。はい、オッケー。はい、あー、菅さん、すいません、ナイスボス。影山、俺もスパイク打ちたい。勝ちに必要だとは思わない。それおい、一本目だろ、もう一本。日向にも運動能力とは別に勝利にしがみつ上がった。影山がトスを上げた。でも日向にスパイクを打つ気力なんて。笑顔。土曜日勝つぞ。おお、当たり前。もっと早く、もっと早く、もっと早く、もっと早く。へえ、君らが初日から学生は帰宅の時間じゃないの。誰なんだお前。入部予定の他の1年か。身長はツッキーはもうすぐ190センチ。なんでお前が自慢すんの山口。ごめんツッ。県予選の決勝見たよ、あんな自己中トス。もっと早く。影山、おっす、見れるの楽しみにしてるよ。ちょっと待ってツッキー、どうかしたの。あばったこともないのに速攻なんてまだ無理だろ。飛んでも飛んでもブロックに捕まってばっかだ。ひらかの声と動きにとっさに反応して、あそこまで正確なトスをあのスピードで。やっぱり影山すごい。お前反応早いんだから、もっとこうバーッと来いの。クワッとバーなのかクワーなのかどっちだ。重要なのはそこじゃねえって。影山、それじゃあ中学の時と同じだよ。ねえよ、お前の腕があったならさ、なんつうか、もっと
こう平田の持ち味っていうかその才能っていうかなんかほらなあうまいこと使ってやれんじゃねえの。菅さんファイト。菅さん、菅さん、よく言いました。ありがとうございます。痛い。俺は全力あげてください。おい影山にやった行ったれ。すごい。お疲れ様。拍手拍手。せーの、ありがとうございます。なんだそれ。以上にすごいコンビができちゃったかもな。やめろ平田。いいじゃねえか、そういう細かいことは。相手に僕ら庶民が勝てなくても何の不思議もないです。庶民ら最高にかっこいいポーズを教えてやる。よく見ときゃ。いくぞ。こう来てたな。ガラスだ。どうだこれ。おお、小ガラスかわいいな。おお、いい感じのガラス。おお、かわいいガラスだな。お前新種のガラスだね。こんばん。青葉城西高校。青葉城西って北側第一の大部分が進む高校だよな。まあそうっす。そのやりづらくないかなって思ってさ、元チームメイトと戦うなんて。山君をセッターとしてフルで出すこと。はぁ、なんすかそれ。ガラスの事態に興味はないけど、とりあえず影山だけは警戒しときたいってこと。こんなチャンスそうないだろ。いいっすか菅さん。ガラスの正セッター菅さんじゃないっすか。俺は平田と影山のあの攻撃がどんぐらい通用すんのか見てみたい。いいから。先生。It was at this moment that he knew he fucked up。さよう。わかった。いつもから飲め。うわあ、サービス。おい。明日の練習試合のポジションだけど、これで行こうと思う。お、待ってました。セッター影山飛びよ。はい。頼むぞ。ミドルブロッカー。月島圭。頑張って。日向翔陽。ウィングスパイカー田中龍之介。縁の下力。力力。沢村大地。1年俺だけ外れた。でも大地さん、デカさが重要なポジションに日向っすか。いやもうちょい頑張りましょうよ。いや不安だ。影山と日向はセットで使いたいし。セット、まあ、数少ない長身選手だ。正常相手にどのくらい戦えるか見たい。おいお前金髪の電柱みてえだな。なんでなんで。田中、はい、降りなさい。すいません。石間みてえなでけえやつがお前の動きにアホみたいに引っかかったら。ごめん月。何。ごめん。なんだよ。ガラッ。危なっつってんだろ。すいません。これ金髪の電柱で。ちょっと降りろ。チームチームチーム。逆にお前が機能しなきゃ他の攻撃も総崩れになると思う。総崩れ総崩れ。さあ、ちょっとあんまプレッシャーかけんなよ。あ、最初はうまくいくかわかんないけどな、やってみれば何かしらできることがあるよ。だから自信持って俺、うん、あ高校の部活入って、はい、初めて6人での試合ですけど、次は実力でレギュラー取ります。え？え？あ、いや影山は俺なんかガンチリないと思ってたから意外で、体格も実力も断然お前の方が上だろう。経験の差はそう簡単に埋まるもんじゃないです。それと他のメンバーからの信頼とか。俺負けません。うん、俺も負けない。こういうのは影山単品じゃないってこと見せてやろう。あ、なあ影山、はい、お前はなんでカラスノに来たんだよ。ああうっせえ平田。あ、痛いっすよお前。引退した鵜飼監督が戻ってくるって聞いたからです。え、鵜飼監督。まあ、ちょっと目離したすぎに。田中、その顔やめろ。お前ら、早くウォームアップしろ。はい、特に縁の下。そくれ。好きで緊張してんじゃないだろ。集中。よし、交代させられるから。俺、ほら足を引っ張れ。チームであり先輩だい。ほら田中先輩って呼んで。おい負けないぞ大王様。大王様チビちゃん、すいません。誰が何絡んでんだガキ。眉毛ガキ。何してもさ
あの二人の攻撃が正常相手にも通用しちゃうんだもんな。いくら日向影山コンビが優秀でも周りを固めるのが俺たちじゃまだ弱い。おお、さすがキャプテン。やんのかこれ。やんのかこれ。やりません。やりません。すみません。おい月島来いよ。なんだよ、特訓すんだよ。レシーブは一朝一夕で上達するもんじゃないよ。はキャプテン君は分かってると思うけど。なんだよ、練習すればどうにかなるよ。俺たちにはまだいろいろ足りてなくて、今日の勝利もギリギリだった。あのいっぱい練習します。個人のレベルアップも大事なんだけど、今のカラスノには根本的にメンバーが足りていないんだ。守備の要のリベロ、あと一人で敵の3枚ブロックと勝負できるエーススパイク長谷川さん。このモップ捨てちゃってもいいですか。いいんだこれは。いやでも直せば使えんだろ。そいつは、そいつの名前は西田。あのネコバ高校で、あのカラスのとのずっと因縁のライバルだったっていう。待ってます。ネコ対カラスのゴミ捨て場のゴミゴミ決戦。バサバカいや、それ本当に名勝負だったんですか。おいお前、俺たちもいつか戦ってみたいねって。たまにみんなで話して、すぐ終わろう。朝日必要でしょ。すごっ、今チームは確実に変わってるんだ。悔しいけど1年にすごいセッターが入ってきた。あ、それに最強のおとりがいるんだ。もうお前ばっかりに負担かかったりしないんだ。カラスノはもう落ちた強豪なんかじゃなくなる。そのためには大黒柱のエースの前が。しょうがねえな。よし、じゃあよ、お前らこれ見て元気出せな。人間はよ、やろうと思ったら何だってできんだよ。俺のせいなんだ。菅原、なんかこっち側がギスギスしてんの。影山が入ってきて正セット争いしてやるって思う反面、どっかでほっとしてた気がする。ブロックに捕まる瞬間を考えると今も怖いけど、もう一回俺にトス上げさせてくれ。朝日、影山、負けないかんな。ネガさん、ナイスタート。でも町内会チームの人たちがうまいこと合わせてくれてるだけなんだけどな。俺自身のトスはまだまだだよ。よし、スガさん、もう一本行かしょう。よっしゃうじうじくよくよいじいじしててすいませんでした。そこまでは言ってない。頼れる西田も戻ってきた、ごめんねすみません。そうか、番号までは覚えてないか。え、小さな巨人が全国に出た時の番号。